皆さん、こんにちは。今日は Xiaomi サウンドプレイをご紹介します。このスピーカーとの接続を簡単に解除する方法をお見せします。もちろん、Android スマートフォンを使います。まず最初に設定を開く必要があります。次に接続済みのデバイスを開いてください。デバイスの横にある歯車のアイコンをタップします。ご覧の通り、ここに接続解除ボタンがあります。もちろんこのボタンを押してください。再接続したい場合は、もちろんここにある同じボタン、接続ボタンをタップするか、デバイスリストから自分のデバイスをタップするだけで大丈夫です。以上です。それでは、いい一日を。さようなら。